ありがとうございます。それでは定例会見を行います。この間ですね、8月30日に、戦争法案反対、安倍政権を退陣を求める、大行動がですね、東京と全国各地で、最大規模で行われました。それから国会での審議も、審議が進めば進むほどですね、政府側が追い詰められ、いよいよ行き詰まっているという現状だと思います。残る会期3週間余りですが、廃案を勝ち取るために全力を挙げて奮闘したいと決意しております。私の方から一点、冒頭話しておきたいのはですね、昨日参議院の安保特別委員会で、我が党の三木総平議員が明らかにした、防衛省の新たな内部文書の問題についてであります。でこの文書そのものはすでに皆さんにもお渡ししてあると思います。で私たちは、8月の11日の、特別委員会で の小池議員が明らかにした、自衛隊の内部文書の時でももう明らかだったわけでありますが、米軍指揮下での自衛隊の暴走という問題を追及してまいりました。でこれはやっぱり法案の根幹に関わる問題として追及してまいりましたが、昨日の文書によってですね、この自衛隊の暴走の姿がですね、議事録という形で生々しい形で明らかになってきたと考えております。さまざまな問題点ありますが、お読みいただいたとおりでありますが、例えば安保法制について米側にですね、予定通り進んでいるかと問われて、河野統幕議長が来年夏までに終了すると答えている、こういうやり取りの中で来年夏までということを言っているわけですから、これ米軍に対する制約になるわけですよ。でこれを言ったのが昨年の12月17日と、で総選挙の投票日の3日後です。で5月の、安倍政権による閣議決定のはるか前です。で与党協議すらやられていない下での、出来事です。で安倍総理がですね、米国議会での演説で、今年夏までと言って問題になったのが4月ですから、それから比べてももうはるか前にまさに軍軍間で米軍に約束をしていると、非常に重大です。それから沖縄の問題で一連の発言がありますが、普天間移設の立場は変えない、これはと言ってる。でこれは尾長知事がですね、知事に就任したのがまさに12月で、知事の立場というのは辺野古移設断じて許さないという立場でありますが、にもかかわらずですね、もうその直後に普天間移設の立場は変えないと米側にこれも約束する。でさらに沖縄に関してはですね、沖縄県知事選挙時にはリバティポリシーの実施、これはいろんな制限、米軍の行動の制限という意味ですね、ポリシーの実施、地域情勢に配慮していただき感謝すると、これ文字通りですね、これは沖縄の県知事選挙に対する、勧誘としか取れないような発言をしているわけです。選挙戦でいろいろ配慮してくれたことはありがとうとございますと、感謝しますと、選挙戦に対する介入ですよ、こういう発言もしている。そのオスプレイに関しての不安全性を煽るのは一部の活動家だけと、これ憲白書でまさに島ぐるみの意思としてオスプレイの撤去を要求しているにもかかわらずですね、これ全く無視してね、一部の活動家が言ってるんだということをアメリカに言う。でこれはまさにですね、沖縄の民意、そしてこう全く無視した、こう暴言をですね、米側に述べているということに他なりません。さらにですね、アフリカのジブチ
の自衛隊の基地について、今後の幅広い活動のため、ジブチの利用を拡大させたいと、ジブチ の, 活用についてですね、これまで海賊対策という名目で、ここに基地を置いてたわけですが、利用の拡大ということをね、言明する、こんな言明はですね、国会でやってないことですよ、これを言ってる。さらにですね、空母の問題で、ロナルド・レーガンが就役することについてですね、これはジョージ・ブッシュから代わって、これが就役するということは言われておりますが、国内的には問題ないと、あれだけね、空母の、原子力空母の母港化反対という声が起こっているにもかかわらず、国内的には問題ないと、これも言っている、こういう一連の発言をずっとやってるわけですね。で、まあたかもね、一討伐議長であるにもかかわらずですね、一国の総理の発言のようなことをですね、言っている。で、公務員の政治的中立性をわきまえずにですね、まさに暴走している。で、これをですね、問題はですね、これを首相あるいは防衛大臣が知っていたのか知らなかったのか、もし知っていたとすればですね、政府ぐるみですね、国会を欺いて、米軍とこういうやり取りを交わしたということになります。で、知らなかったとすればね、これ文字通り自衛隊の暴走で軍軍間の暴走が起こっている、米軍の指揮官で軍軍間の暴走が起こっている、それに対して全くシビリアンコントロール、文民統制は効いていない、まあ、監督責任を全く果たしていないということになります。まあ、知っていたのか知っていなかったのか、これ大問題になりますが、どちらにせよ大問題です。ですからこの問題ですね、私たちは昨日の委員会でも求めたように、この私たちが提起した文書についてきちんと確認を強く求めております。それからやはりこの問題はですね、戦争法案が仮に成立したら、この法案を執行するのは自衛隊ですからね、この自衛隊がのトップがね、こういう重大な行動をしているわけですから、これはですね、法案審議を進める上で、書くことができないことです。この問題の事実究明と責任の究明はですね、法案審議のを進める上で、絶対必要不可欠になってくると。ですから私たちは真相の究明、事実関係の究明、責任の追及、徹底的にやります。そしてこれは前の小池議員が提起した文書との関係でもすでに提起しておりますが、河野討伐議長の国会招致をですね、求めていきたいと思います。河野討伐議長に出てきてもらって、事実関係をきちっと明らかにし、していくことはもう、これは戦争法案の質疑を進める上で避けて取れない問題だと強く言いたいと思います。以上です。さあどうぞ。決まりました。はい、日本経済新聞の宮坂と申します。あと明日の野党の党首会談を予定されていると思うんですけども、はい、この党首会談を通じてどのようなことを野党間で確認したいのかと、どういった点で協力したいのかという点についてお考えをお伝えください。これは明日11時から野党の党首会談が予定されております。で、ぜひですね、今回の野党の党首会談では、もう残り3週間余りとの国会というこの時点で、安保法案を廃案にするということが確認できたらなということを考えております。そして廃案にするための、野党の一致した行動を相談できたらなというふうに考えております。はい、はい、不信任案の関係について終盤国会、明日のこの党首会の中でどういったお話をされるつもりなのか。これも各党の皆さんとの話し合いになってくると思うんですが、内閣不信任の提起というのは、これは安保法案を廃案にする上で、最も
効果的な、タイミングをよく選んで、そして各党がよく相談して、協力して当たるべきだと考えております。まあ、それは明日相談になればそういう立場で対応したいと思っております。はい、どうぞ。はい。まあ、過去のことで恐縮なんですけど、自民党の総裁選なんですけれども、まあ、野田さんの流れを見てはいますけれども、まあ、選挙になるかどうか、おそらくならないのかという声が出てますけれども、そうしたら自民党の姿勢について、どのように思っていますか。これは、自民党といえども、自民党の総裁選というのは自民党の内部問題ですから、コメントを控えたいと思っております。はい、はい、明日の野党党首会談とかあったんですけども、例の維新の分裂争点がある中で、今後その安保に対するその安保に対するですね、野党の共同歩調に対して懸念というものがありますか。私たちはですね、この間、野党の党首の共同した行動としてはですね、衆議院段階で2度の党首会談を持ちました。そこで、強引な採決に反対するということを確認して、でこの確認をしっかり守られて一致して行動してきました。さらにですね、盛岡で5党の党首が集まりまして、盛岡岩手の県知事選挙での一致した、多数支持での行動とともにですね、安保法案の阻止で協力していこうという方向が、この間確認されております。その間その後ですね、維新の党でさまざまな問題が起こっているというふうに承知しておりますけれども、私たちはこれは維新の問題であってね、明日の党首会談ではさらにですね、一歩進めて、安保法案の廃案という点が合意できればなと思っておりますし、そういう条件があるんじゃないかというふうに期待しております。はい、維新は対案という形で、まあ、法案を提出しようとしてますけれども、その中でその各党で廃案というところで合意できる、それは明日相談してみないとね、分かりません。でそれは我々としては廃案で合意できればと願っております。しかしそれは各党の一致点ということになると思います。ですからそれは明日相談してで決まることだと。ただまあ、維新の党が修正を提起しているということは承知しておりますが、もう与党の方はね、もう一切構わず与党案で採決するという態度を決めてるわけですから、そういう状況のもとでね、ここまで来たらもう廃案ということで一致しようんじゃないでしょうか。そのように考えておりますが、まあ、それはもしかしそれぞれの党の立場あるわけですから、それは明日議論して、見たいと思っております。いかがですか。ありがとうございます。じゃあどうもありがとうございました。